はい、どうもこんにちは、遠藤です。今日もね、実況動画やっていこうと思います。マリオカート7、それではレッツゴー。はい、1列目 SFC レインボーロードやりましょう。いけよい、2、1、ゴー。お赤さんは聞いてないよという感じで、まあまあ、なんかいきなり赤さんでやられたけど、まあ巻き返すから見といて見といて。まあ言うてもね、まだ1周目やからね。で、ここのアイテムを確実に取りたい。で、そのボム兵はめちゃくちゃ怖いんですよ。ほらね、もうそこに置くだて。でも普通に避けれたな、今のは。さあ、1位が離れております。そこでトゲを引きました。で、これね、コインも普通に取っておきたいんだよね。なんだそのミドさんは。てか、アイテム取れないのが普通にきつい。さ、アイテム取んの俺も下手くそなんよ。わあ、おまえが、大丈夫。こういう時にも冷静に。あ、スターを引く。で、サンダーを待ちしたいと思ったけど、俺が最下位だったから意味がない。なんか緑クソ飛んでくんな。これ頑張って3位だな。いけーいけー。お、アイテムがねえ、アイテムがねえよお前。テロやな、いろいろ。3位、3位だ。はい、2レース目、ワリオシップ行きましょう。3、2、1、ゴー。うぅぅぅやばい。それ最初にやらへんの？やられるやられる。おい。バラララ置いて置いて。で、バラ。バラさん、ここに一個置いて。バラナカシュー。いやー、もう完全に差離れたな。というわけで、もう適当に話していきましょうか。うん。いや、もうなんか、わかんない。俺もどのようなテンションでこれ実況やったらいいかわかんないから、とりあえずもうなんか、とりあえず暗い実況嫌じゃん。だからもうそれだけ回避するように、もうひたすら頑張っていく。以上。でもあとはもう好きにやります。はい。1位です。ごめんなさい。皆様、実況は歌を歌う場所ではありませんでした。というわけで、ロゼットプラネットやっていくぞ。アイテム取ります。そこでここショートカット決めたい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 決めていく。落ちてんね君。で、2位がキノコ持ちか。これトゲ来た時厄介だな。で、上がろうとしてきましたが、俺はちゃんとコインのルートを見えてるので、あとコインを取っていきます。で、これ2位の人普通に、あれだね、走力あるね。頑張って逃げたいけど、これトゲ一発来たらやばいかも。ちょっと一個ここ置いとこう。ちょっと、よし。これでかいよ。まあ、ただね、あそこ置いてもね、ダッシュ版で加速しちゃうから、あんま意味ないんだけどね。さあ、次もミスらないように決めていきたい。
RTA やってた時一回ミスったからな、これ。でも RTA は一発勝負だから、あれで落ちるとかなり痛いから。あんま変わらないから、やらない方が無難かもしれないけどね。トゲ来ますやん。2位との差は、まあある程度。後ろのアイテムな、2位の人が何引くかだね。ただコインはちゃんと回収しておいて、で、変なとこで落ちないようにね。ボムか。ボムなら大丈夫だ。ここで受けるか。で、まあ、この皿ならいけるでしょう。ただ、ボムがちょっと怖い。変なとこで投げられて当たらないようにだけしよう。逃げろ、逃げろ、逃げろ、逃げろ。ボムが飛んできた。でもそれはさすがに当たらない。トゥルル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 ルごめんなさい。また歌ってしまいました。最後のコースは、キヨピョサーキット。究極の運ゲーコースです。初心者でも勝てます。行きましょう。まあ、相手まとるけど、これできればね、逃げたいけど、これ逃げられないんだよ。やられますよね。あの、ヨッシーの人ちゃんと狙ってたね。さすがだ。で、ここでね、まあ、一周目す、ね、あんま出ても変わんないか。どうせトゲ食うからね、どうせトゲ。うん。で、ここでちゃんとアイテムを回収しますやん。で、前、ボムばっかなんかマジでえぐい。で、さ、それ。で、これ前出ます。で、来るやん。そこのサンダーはまあまあえぐいかもしんない。おお！えぐいってほんまに。さあ、まあ8位ですけど、まだサンダー、あ、サンダー出たのか。うん、でもトゲがいくから大丈夫だ。何下がってんの君。ほらね。ほら、おお！神回来たかもしれない。やっぱマリオカートってね、所詮は運なんですよ。総力とか関係ない。もう、うん。うん。もう、キノピオサーキット、運があれば勝てるから、うん。はい、よっしゃー !1 位。いや、最高に気持ちいい。いやね、もう、総力とか関係ない。もう。あの、いくら総力あっても、こういう書き方、勝ち方が、一番気持ちいいの。というわけで以上です。最後まで見てくれてありがとう。高評価とチャンネル登録よろしく。